皆さんこんにちは。 CDH 体型事務所の YouTube チャンネルにようこそいらっしゃいました。クロスボーダーチャンネル担当の藤本です。今日もよろしくお願いします。今日は永久帰国前に必ずやらないといけないこと、日本に帰国する人へのアドバイス3点というところに関してお話をしていきたいなと思ってます。よろしくお願いします。今日はあんまりですね、税金にはあまり関係しなくてですね、お帰りになった人からのこうアドバイスというか、情報をいただきましてですね、それをまとめてみたということなんです。まず一番最初、この絵を見ていただくと、大体サブジェクトお分かりになるんじゃないかなと思うんですが、米国携帯電話のベリフィケーションのいわゆる代替設定というんですか、オルターナティブなベリフィケーションを考えていただきたいっていう、そういうことなんですよね。でこれどういうことかって言いますと、皆さんがアメリカにですね、その金融口座を残していくわけですよね。銀行口座、必ず1つや2つは残していかれると思うんですよね。でもしかしたらそのインベストメントのアカウントも残されるかもしれないと。でも米国の金融機関っていうのは、米国のですね、いわゆるモビルフォンのみにしかテキストメッセージを送らないんじゃないかなって。もちろんそれ全部私が調べたわけじゃないので分かりませんけれども、少なくともちょっと携帯電話がないとなかなかその本人認証というか6桁の数字であったりそういうものって受け取れないですよね。で現在その本人確認などで使用している米国の携帯電話が帰国によってですね、使えなくなる、あんまり使う理由自体もなくなると思うんですけれども、そうするとじゃああなたどういうふうにしてそのベリフィケーション、本人認証というか6桁の番号を受け取ることができるんですかっていう、そういう話なんですよね。それがもしできなければ日本に帰って、あ、携帯なかったんだということで、そのできなかったらですね、もうそのアカウント、そこでもう動かすことができなくなってしまうわけですよね。そうすると非常に困ったことになると。ですので他のベリフィケーションの方法っていうのを帰国前に設定しておくと、つまり日本に帰ったことを想定して、それでもベリファイというか本人認証ができる、これだったらできるんだなと。例えばもう一つの E メールアカウントにそういうメールが来るようにしておくとかですね、そういうふうなやり方じゃないかなと僕は思うんですけれども、そこはですね、もちろんいろんな金融機関によって違うと思いますんで確認してみてください。でできるだけですね、友人の携帯や友人の住所などを借りるということはですね、これはあまりよ、私は良くないと思います。特に住所に関してはパーマネントアドレスですから、あんまりですね、たとえその子供さんの住所でもですね、あんまり良くないんじゃないかなっていうのは私の意見でございます。はい、じゃあ2番目のトピックいきましょう。2番目はですね、今度はソーシャルセキュリティのマイソーシャルセキュリティというそのアカウントの設定というのが当然ウェブサイトでできるわけです。ソーシャルセキュリティ、この絵が出てますけれども、ソーシャルセキュリティアドミニストレーションのところに行っていただくとですね、すいません、Create your personal My Social Security Account Today というふうに出てますよね。ところがですね、このウェブサイトの設定なんですが、もちろんこう設定しておけばいろんな意味で便利なわけなんですが、将来の、ベネフィット、ソーシャルセキュリティのベネフィットいくらもらえるとか、そういうものも分かるし、ウェップっていう、プロビジョンでどれだけ自分が減額されるのかっていう予想も、そういうカリキュレーターも使うことができるということなんです。もしかしたらそのカリキュレーター自体はですね、マイソーシャルセキュリティアカウントがなくてもできるのかもしれないんですけれども、とにかくこういうね、ご自身のアカウントをソーシャルセキュリティアドミニストレーションのサイトで持ってるというのは非常に有力だと思うんですよね。いろんなことができると。しかし、このですね、そのソーシャルセキュリティのオンラインアカウントを設定する場合っていうのはですね、これやってみていただくと分かるんですが、なんとこれ米国の住所しか受け付けないような設定になってるわけです。だから全てのこの州のリストあるんですけれども、でもその
オーバーシーズとかっていうのは、その確かですね、こうミリタリーのそのベース、ミリタリー関係の方以外は、例えばそのジャパンとかってそういうアドレスも入らないようになっております。ですので、まあ日本に戻ってから設定が難しい、日本のアドレスを入れることができないので、おそらくですね、もし万が一作ろうとするんだったら、友人の住所を借りるとか、ご家族の住所を借りるとかっていうことになると思いますが、それはですね、やはり前のスライドでも言いましたけども、やっぱり避けるべきであるということだと思うんですよね。そのご自身のパーソナルな情報がきっとですね、もしかしたらこの設定されたアドレスに行くわけですから、まあじゃあ日本に帰った後どうなるんだっていう話までこう突き詰められてしまうと、私もちょっと詰まってしまうんですが、やっぱりアメリカにいらっしゃる間にね、帰国、まあかなり先なんだけども、今アメリカにしっかり住んでるんで、万が一10年後に帰る場合、ケースもあったにしてもですね、マイソーシャルセキュリティアカウントを今作っておくっていうことはとても大切なんじゃないかなと思います。はい。それでですね、その次に、ここ最初にリンクが出てますが、どういうことを言いたいかというと、帰国前にですね、日本の領事館等で、アメリカにある日本の領事館等で、在留証明っていうのを取得したらいいんじゃないかという、そういうアドバイスでございます。それは、在留証明っていうのは、日本の国籍を有していて、領事館の管轄地域に、例えば私だったら、私は日本国籍もなくなってるんですけども、シカゴ領事館の管轄地域にお住まいであれば、シカゴの領事館に行けば出してくれるわけです。そして、どんな証明書を出してくれるかというと、現住所の証明であったり、過去の住所及び在住期間の証明書、なぜかというと、在留届を出していれば、この人はシカゴにこの期間からこの期間まで住んでいましたという記録が、その外務省というか、領事館にあるわけですから、その証明書を出してくれる。それから同居家族の証明が取れるという、そういうことになるわけです。で、ここで重要なのは、過去の住所及び在留期間の証明書が出るという、そのポイントで、この証明書が欲しいと思うんですよね。日本に帰国した際に、日本での過去の履歴がないために、いろんなところに行って何かをやろうとすると、あなたは全然その、電子的に見ると日本での履歴ないですね、ということになってしまうわけです。その時に、いやいや、私はアメリカに住んでたんで、って言うだけなのと、いやいや、ここに領事館から出してもらったちゃんと在留証明がありますので、これ見てくださいと、ちゃんと私はアメリカに住んでましたんでという、その違いがあるということなんですよね。だからいろんな場面で相手側、日本にお帰りになった時の相手側を安心させることができるんだっていう、そういうことです。ここのそのサイト見てましたらですね、これまたその代理申請は認められていないので、日本に帰ってからその証明を、例えばあなた取ってきてよっていうわけにはもういかないそうなので、これまたやはり、日本にお帰りになる前にですね、この在留証明、過去の住所及び在住期間の証明書をね、しっかり取っておいて日本に帰るようにしてみたらいかがかなというふうに思うわけです。はい。これがまあ今日の内容でございまして、ちょっと今回ですね、ディスクレーマーをもう少しこう、英語がですね、おかしかった部分もありますんで、まだおかしいという人もいらっしゃるかもしれませんけれども、ちょっとこうリファイン、してみました。そして、私どものクロスボーダーファミリープラクティス、いつもの、画面なんですけれども、また今後ともぜひよろしくお願いします。どうも今日はありがとうございました。失礼します。